番組の取材ロケで急遽北海道に行くことになったんですね。ところが時間がないんですよ。でカメラさんとか照明さん、音声さん関係の皆さんは先に行ってるわけだ。でディレクターと私が後から行く羽目になっちゃった。で申し訳ないけど純ちゃん、あの札幌へ着く最終便でいいかな。でまあそれでいいでしょうということで行ったんですよね。よく気の合うディレクターなんですよ。で飛行機に乗ってまあ千歳へ着きますよね。そこからなんですが鉄道がないんですよね。かなりの田舎らしいん でタクシーを飛ばしたんですが、で彼が言うにはこのまま行ったんじゃ相当時間食って疲れちゃうから途中でもって、まあ、距離稼いどいてどっか休もうという話だったんですよね。雪はまだ残ってんですよ。車がずーっと窓を触ると冷たいんですよね。ああと周り真っ暗ですよ。ただ車がずーっとかなり行きましたよね。で車が止まってここですよね。運転手さん、そうです、間違いありませんよ。ああさすがどうもありがとうございました。小さなねホテルがポツンと立ってるんですよ。ただ暗くて周りは分からない、何があるのか。入ってきましたら、ああどうもいらっしゃいませって言うんで、ああお世話になります。入ってた。どうする、純ちゃんいっぱいいるって言うから、いやもうこの時間だから寝ちゃいますよって言ったら、そうだね、じゃあ寝ようかと、明日何時何時でこれでいいかなっての打ち合わせをして、はいじゃあおやすみ、部屋入ったんですよね。ベッドに入ってしばらくぼーっとしてましたよね。そのうちにうつらーっとし始めたんですね。寝るとはなく何とはなくぼーっとしてた。うっすらと声がするんですよ。サワサワサワと、あれなんか喋ってんな、他にも客がいるんだな結構なーと思ってた。で目を開けようと思ったんですよ。その時ええー、と思ったの。明るいんですよね、やけに。でふっと目と驚いた。自分が寝てるさ、そのちょうど真上ですよね。こんなに大きいさ、明かりがね、ふわーっと私照らしてるんだ。あのちょうど病院の無影灯ってんでしょうかね。あの状況ですよ。照らしてる。どうしたんだろうって。一瞬狐につながれたってあれですよね。どうしたんだろうって。だって自分は小さい電気にして寝たはずなんだから。明るいのなんの。で、しばらくぼーっとしてるんですよ。声がしてる。近いところで。話し声なんですよね。あれなんだと思った。わけわかんない。そのうちだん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 目が慣れてきたんですよね。上の方が明るすぎてあんまりよくわからないんですが、その周囲、貝ができてるんですよ。かなり高い位置なんですよ。それ、人の形をしてるんですよ。見ていくと、一人、二人、三人、四人、ずっといて、その連中みんな私を取り囲んで、どうも私を見てるらしいんだな。聞いてるとね、黙ってんですよ。あれがでな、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 言ってる。そしたら、女が泣いてるんですよ。あれがでな、あれがでな、あれがでな、こっちの方で、泣いてるんだ。気味悪いんだけどこの後動かなかった。こうなったきり、あれって思った。ただじーっとこう見てるんですよ。眩しい光から目を外すと周りが見えるんですよ、シルエットが。それがね、ちょうどあの点描画ってありますよね。点点点点点点って書いた、ああいう状況なんですよ。粗い粒子のシルエットなんですよ。うわーっているんだ。そしたら一人がスーッと抜けてったんですよ。そしたらボソボソ言いながら、うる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 うったら、ふーん、順番に順番に抜けていくんですよ、向こうへ。それはドアの方じゃないんですよ。ドアと真反対、窓の方に抜けていくんですよ。それで目でこう追ってるんですけど、体このままですよね。朝気がついたんですよね。あれから寝たのかどうしか自分では覚えてないんですよ。と思ってみたけど、そんなライトありゃしないんだ。ひょいっと見た窓ね、昨日カーテン閉めといたんですけどね、ひらんひらん開いてるんですよ。ひらひらしてるということは風が入ってるわけだ。おいおい寒いわけだなと思って行ってみた。確かに窓が開いて、で外の景色チラッと見たんですね。そしたら向こうに白い建物が見えてるんですよ。あ、なんだろうな、あれなと思ったんですよね。まあ、窓閉めて、下へ降りてったんですよね。で、なんとなく、そこのね、あの受付にいる、まあ、おじいちゃんでしたけど、その人に、ここは何かの敷地だったんですかって聞いてみたんですよ。ここはね、あの、向こうに建物があるでしょ、さっき私が見た建物ですよ。あれ、病院でね、あの敷地はずっとこっちまであったんですよ。で、一部が壊されて、向こうの方へ移転したんだけれども、ここには病室ありましたよって言うんですよ。へえ、つかぬこと聞きますけど、秘術室ってのはこれにあったんですかねって。ああそうだね、ちょうどこの辺りが秘術室だったかな。彼が言った上辺りが私の部屋なんですよね。考えてみると、あれは手術で寝ている患者を見に来る、要するに身内の人間とその状況じゃないかなと思うんですよね。ああ私はちょうど手術を受ける人間のアングルで彼らを見てたんだな。でもふっと思ったのは、でも彼らって生きてる人間じゃないよな、シルエットなんだから。
そう思いましたね。あれ不思議な体験でしたよね。